あの次もっともっといい場面で使えるようにどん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 いくことかと思いますね。うん、吉川尚輝を空振り三振で取りました。安藤さん、はい、この水が凱旋登板になりましたけれども、はい、高校の時は投げていないそうですね。そうですか。リーグの時にこのマウンドで投げたことがあると。なるほど。はい、で今日の親戚両親いろんな方が応援に来てくれていると、うん、で去年もこの前橋の球場に来たんだけれども、はい、投げる機会がなかったということで今年こそはなんとか投げる姿を見てほしい、そんなことを試合前に話していました。あ、そうですか。まあ、去年はこの前橋は大野が2安打完封という場所でしたので、まあ、リリーフピッチャーの登板はなかったわけです、ね。